今日のカードはフール愚者のカード。タロットカード78枚の意味はなかなか頭に入ってきませんよね。覚えてもすぐにあれなんだっけ、わからない。そんなことありませんか。そんなあなたのために今日は最低限占いに使えるポイントを絵柄からお伝えするので、わざわざ覚えなくてもカードの絵柄を見るたびに意味が自然と思い出せるようになります。このチャンネルではたった4分で大アルカナの意味が覚えられる動画、3択でタロット鑑定が体験できる動画があります。チャンネル登録していただき、繰り返し動画を見ていただければ技術が身につきます。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。では愚者のカード。愚者のカードを一言で表すと自由、そのイメージがカードの絵柄から簡単に読み取れます。ポイントは3つあります。皆さんはどこだと思いますか？ちょっとね、考えてみてください。こちらの3つになります。この3つのイメージさえ頭に入れると、絵柄から簡単に読み解くことができるようになります。では早速、ポイントごとにお伝えしていきますね。ポイント1、左斜め上を向いた顔、カードの真ん中にこう描かれている愚者のね、顔が斜め上を向いています。この角度が次の世界を夢見る自由さを表しているんです。うつむきがちの時は気持ちになんか余裕がありませんよね。逆に未来に希望を抱いてイメージしている時はニヤニヤしてつい上を向いてしまいます。この顔の角度が自由を表しているんですね。さらにですね、この左向きっていうのが無意識の動きも表しています。何も考えずに思いのまま向いた方向、意識的に向いたり正しい方向と思って向いているのではなく、自分の思ったままに向いた向き、これもやはり自由さを表しています。ポイント2、愚者のカバン。実はこのカバンの中には4大元素が入っています。世界を成り立たせる4大元素、皆さん覚えてますか？ワンド、火、つまりね、現実的なことでの成長を表しています。そしてカップ、水、つまり感情や愛、愛情、ソード、風、つまり精神的な言葉や情報を目にできない、目につかない、こう見えないものを表しています。そしてペンタクル、土、つまり資金や向上心ですね。これらの4大元素がカバンの中に詰まっています。ただですね、愚者はですね、このことをまだね、知らないんですね。何も知らない状態、つまりゼロの状態である。無ですね。このカードの番号もゼロです。ですので、この状態はこれからどうにでもなれる状態です。これこそ自由そのものを表していると思いませんか？もちろん、カバンの中身を使わないという選択も自由ですね。ポイント3、崖。危ない崖の上に愚者はいます。しかもその危険さに本人は気がついていません。必死にですね、この白い犬がですね、警告していますが、もう伝わってませんね。未来の自由さを思い描いて、今が全く見えていないんです。ただですね、この勢いがあるからこそ自由にね、うわーって進んでいけるんではないでしょうか。もういろいろね、考えていたらね、もう何もできずにね、世界も変わってはいきません。このね、危ない状態でも気にしないで進んでいく様子が自由を表しています。お伝えしたこの3点に注目してカードを見れば、正位置の読み方はとてもわかりやすくなります。先入観がなく、未知の可能性に希望を持っている。この状態は自由。無限の可能性がある。未経験、常識にとらわれないと読み取ることができます。また何も知らないというところから悪気がないとも読むことができます。逆位置の読み方はこの自由を悪いイメージで読むと分かりやすくなります。つまり無計画、無知、面白みがない、警戒して動かないと読むことができます。つまり自由すぎて自由な様子が裏目に出てしまった状態だと表すことができるんですね。では愚者のカードの意味をまとめますので、よく聞いてくださいね。先入観がない状態は自由で無限の可能性があって常識にとらわれないが、自由すぎて自由が悪い方向へ進んでしまうと無知で面白みがない、無計画、警戒する状態になってしまう。読み解きワンポイントアドバイス。愚者のカードが仕事関係の占いで出てきたら、正位置では行き当たりばったりで何でもチャレンジしてみようと読み、逆位置では無計画で定職に就けない、アルバイトとかねフリーターになってしまうと読むことができます。自由というのはいいようであってとても大変なものです。フリーランスは気が楽だけど不安定、サラリーマンは時間に追われるけど守られている。このようにね、仕事もね、どちらを取るのかはあなた次第、自由なんです。もし迷ったらめくり太郎作の愚者 T シャツを着て自由を勝ち取ってください。自由な気分をすぐに味わえますよ。